今日はコンビニで買ったレゴのマインクラフトの紹介です。このミニフィギュア2体ついてきました。スティーブとクリーパーです。最初はゾンビだと思ってましたけど、まさかクリーパーが来ると思ってなかった。そしてこのマインクラフトの一部のエリアを作っていきたいと思います。では早速カチャン。じゃん。まさかマインクラフトをレゴで作る日が来るとは思ってませんでした。カチャカチャ動き。ここは砂漠かな？そしてこれは松明。周りを少し明るくしてくれる便利なやつです。現実では全く明るくなりませんが、そしてなもしっかりとつけていく。よいしょ。これで地面は完成です。そしてもう一個、この危ないやつ TNT の紹介。TNT、 これは普通のやつですが、いろいろ種類があって、中には町ごと丸ごとドッカーンっていうやつもあります。これは普通にそこまで威力はないですが、林とかの一部ぐらいならこれでも取ることができます。 TNT は結構怖い。そしてこれをつければ完成。はい、こんな感じ。うわー、敵が出たー、ダダダダダダって戦ってるような感じ。ちなみにこれは、てかー飛びすぎたっていう感じのこともできます。もう一度、てかーぎゅーどかーん。みんなも買ってみてね。他の動画も見てね。バイバーイ。